まあ、飛距離の点でもうまるで冷静感になります。太い糸でもよく綺麗に飛んでいく。フィッシュです。高感度で高強度、すごい強い。いい走りです。アンタレス DCMD。 ああいい感じね。この音最高でしょ。よし、フィッシュです。やっぱりね、アンタレスは飛ばなきゃダメ。ニューワールドシャウラーです。ワールドシャウラーリミテッド。ワールドシャウラーがね、2009年に発売したんですね。その遡ること約4年、その4年間かけてこのワンアンドハーフというね、1本半、まあ、小型の車に横にスッて入るように、まあフリースタイルということでメーター30、この辺であれば支障がないよねっていう、さあの調子にとっても。あー気持ちいい、いい感じで飛んでいきます。今回新しいシートがですね、まあロングランでこうファイトした時にもこう痛くならない、ふっくらとして出っ張ってるところがあるじゃないですか。これがこう吸い込むような状態になっておりますんで、今までの、グリップこちらです。ここがね膨らむのよ。でどうしてもこういう隙間って出来上がるんですね。名前がですね、これシームレスファイティングシートって言われるやつで、まあ、CI4 プラスでできてます。まあ、非常にこう軽い。ここのところがグリップが変わりました。はい、コルクのところもですね、最高級な高品質なタイプに、やっぱり高級品にはね、このコルクがよく似合うというところでございます。めちゃくちゃね、ロッドはあのシャープに触れるようになりました。今までのワールドシャウラーとこのシャウラーリミテッド比べますと、あのこのリミテッドの方がですね、めちゃくちゃ細いんですよ。シャフトがね、シャフトがめちゃくちゃ細いの。だから振った時のピッっていうこのシャープな振り、完璧に抜けがいいっていう感じのものです。今使ってる1652もちょっとガイドがね、やっぱりこの大きさでしょう。今 P25E リーダー40ポンド、当然縛り目が中に入っております。いい感じでカツンもいかず、いい感じで抜けていきます。フィッシュです。ほぼほぼドラムを出さずに巻き続けます。竿も煽りません。なぜ、目に潜られちゃうからです。ほい、綺麗です。それとは前のタイプからすると 30% 以上竿の強度が上がってます。ドラッグは結構強め、それに耐えれる、バットパワーっていうのがね、当然必要になります。虹色、昔やったあのエリアリミテッドと言われるやつで2000年初頭ぐらいですね、それを彷彿させるものにもう一度戻したい。ちょっと虹が入ってるんじゃなくて、ワールドからですね、ギャラクシー、銀河のようなカラーリングっていうねところを使いました。カナダとかアラスカはの水上飛行機、あの水の上にね、あの着陸する飛行機に乗っかって行くのよ。でそれの足に入れるための長さね、セスナの中に入れられる長さとかをいろいろ総合したところ、メーター30っていうのが出来上がったんです。ビューティフォーです。はい、ビューティフォーでございます。
アンタレス DCMD XG と HG がございます。何が違うのっていうと、飛ぶー、はい、飛びのところはですね、かなり、こだわらせていただきました。 DC がですね、どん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 良くなってきたんですね。どうなったかっていうと、バックラッシュしにくくなっちゃったんですよ。その分やっぱりね、今度飛ばなくなるという現象が起きてきます。今回の DCMD に関してはですね、基本的にはよく飛ぶように設計し直しました。全部、まあ、遠投モード、もちろん投げれない方もおりますんで、それはブレーキを締めていただければいいということになりますけどね、はい。何せこう今回のアンタレスは村田はじめが関わっておりますんで、で一度これでいいやっていうふうになりかけたんです。なりかけたのをちょっと待ったコールかけました。ちょっと待った、もうちょい行こうよっていうことで、すいません、ブラックボックス全部開けてやり直しました。そのぐらいね、細部にわたって微妙な調整をさせていただきました。だから飛ぶなよ、いい感じでロケットみたいだもん。よし、フィッシュですMD ですから、ドラグは6キロです。38ミリ系綺麗。さあ、ヒメフエライです。全てに対してブランクス、ガイド、グリップ、そしてこの虹色の光るブランクス、ぶっちぎりの世界一のタックルです。